7. ここまで歩いてきた道はそれぞれ違うけれど同じ朝日に今照らされてるまた重なり合えたんだどこかで途切れた物語僕らもう一度その先へ話したいこと伝えたいことってページを埋めてゆくようにほら書き足そうよ何度でもいつか見上げた赤い夕日も共に過ごした青い日々も忘れないから消えないから緑が芽吹くようにまた会えるから物語は白い朝日から始まるまた明日不要！这么，不要，3倍！